もうちょっとでそこもう一つお聞きしたいんですけれども、というのは私その、ね、自分の例ばっかりで恐縮なんですけれども、まあ、修正申告するときに、まあ、修正申告書を出すわけですよ。でそこに経費って書けばそれで経費になるわけじゃないですよね。先ほどおっしゃられたのは、そこに修正申告書に経費ですよ、経費100万円と書けばいいんじゃなくて、ちゃんと経費を立証する領収書が必要ですよと、そういうご答弁になったということを確認させてください。国税庁次長、星谷和彦君。お答え申し上げます。必要経費の判断につきましては、単に領収書との書類の有無で判断するのではなく、その支出の事実の有無、当該支出が必要経費に当たるかどうかの検討を行って判断するということでございます。米山隆一君。はい、これね、多分ちょっと答弁が逃げたんですけど、ともかく修正申告書だけでも、領収書でそれだけじゃだめなんだから、それは修正申告書だけでもだめだし、領収書だけでもだめだし、実際にちゃんとなきゃだめですので、しかもそれをご確認されるということなんだと思います。さて、ここでちょっと話をね、移しますけれども、話は最初戻すというか、移すというか、最初のところで政党から受けた政治活動費や政治団体から受けた寄付、政治家がですね、これは雑所得に当たるというふうにおっしゃられました。で、そこで政治活動に使った経費というのが認められるわけなんですが、これ、どのようなものが経費になるか、お答えください。国税庁次長、星谷和彦君。すみません、ちょっと一緒に質問、そこに一緒に申告の仕方を申し上げてください。それ聞き忘れました。申告の仕方と経費の仕方、はい、ごめんなさい。それでは今のことも加えて、国税庁次長、星谷和彦君、お答えを願います。お答え申し上げます。政治活動のために支出した経費に該当するかにつきましては、その支出の事実関係を総合的に勘案して判断するということでございます。例えば政治活動に関する交際費、接待費、寄付金、あるいはもっぱら政治活動のために支出した委託調査費、図書費、会議費等々でございます。それから必要経費に該当するかどうかでございますが、所得税におきましては申告納税制度でございますので、納税者の方において自ら計算し申告していただくということでございます。米山隆一君。はい、そうですね、はい、ね、こちらの方ですね、そもそも、国税庁の方からちゃんと文書出ておりまして、いちいち読み上げませんけれども、今ほどね、お話もありましたように、もっぱら政治活動のために使用した秘書事務所職員の給料手当などなど、そりゃそうだろうっていうものが認められるということになります。ね、逆に言うとですね、これそうでなかったら認められないわけなんですよ。いや、そうですよね。ね、こちら、申告者で、先ほどね、今ほどもお話ありましたけれども、申告するというのが当然だとおっしゃられました。で、そうすると、ここをお伺いしたいんですが、これは一般論です。あくまで一般論としてお伺いしたいんですけれども、政治家が、雑所得としてあったと、政治活動費があったと、ね、そして残ったお金があると。でそれなのに申告しなかった場合、ね、私だって招集されたわけなんですけれども、そういう雑所得を申告しなかった場合、それは国税庁としてはどのようにご対応されるんでしょうか。そしてどのような税金が取られるか、どのような税金が課されるかも併せて教えてください。質問だ。国税庁次長、星谷和彦君。お答え申し上げます。国税当局におきましては、さまざまな機会を捉えまして、課税上有効な資料情報の収集に努めております。これらの資料情報と提出された申告書等を分析いたしまして、課税上問題があると認められる場合には税務調査を行うなど、適正公平な課税の実現に努めることとしております。それから税務調査の結果といたしまして、修正申告が提出された場合でございますが、修正申告に基づき、追加的に納めるべき税額に加えまして、法令上原則といたしまして、過少申告加算税が課されることとなります。それに対しまして、調査によらないで、納税者が自主的に修正申告書を提出する場合には、過少申告加算税は課されないこととなります。なお、いずれの場合にいたしましても、納付日に応じまして、延滞税が変わる場合がございます。米山隆一君。はい、そこでまたね、
またご確認させていただきたいんですけれども、でそして、まあ、いや、この、ね、申告してないでじゃないですかっていう追徴、雑所得があったとして、で私の例と同じになると思うんですよ。いや、経費、本当は使ったんだけどなと、まあ、主張する。でも、何にもありません。何一つありません。ただただあるのは、政治資金収支報告書に使いました。使途不明って書いてある。この紙だけしかありません。ね、私の場合には、私はね、違いましたけれど、その、なんていうか、政治資金の話じゃなくて、まあ、原稿料の話ですけれども、私の場合には、それは全然経費は認められなかったわけです。この政治家、一般論ですよ。政治家は、雑所得が追徴になって、そして何にも、政治資金収支報告書以外に何の証拠もないときに、経費は認められますか、認められませんか、お答えください。国税庁次長、星谷和彦君。お答え申し上げます。一般論でございますが、必要経費の判断につきましては、その支出の事実の有無および当該支出が必要経費に当たるかどうかの検討を行い判断することでございます。でこの取り扱いにつきましては、対象が一般の納税者であっても国会議員であっても同様でございます。米山隆一君。はい、ね、素晴らしいご答弁です。でちなみにニュース、ね、これ事前に間に合わなかったので読み上げさせていただきますけれども、まあ、自民党の森山総務会長ですね、政治このね、雑所得納税すべきではないかって話に対して、いや政治資金として処理されている、だからその追加納税はありえないとおっしゃられたんですけれども、いやこの処理っていうのがね、いや処理じゃなくて使用ならいいんですよ。本当に政治資金に使いました。そしてしかもそれを立証できます。それならそれは払わないです。でも処理って単に政治資金収支報告書を直しただけでしょ。それはダメでしょと。だってみんな納税者はみんな単に修正申告しただけじゃダメなんだから。ちゃんと今ね、今ご答弁ありました。ちゃんと商標があって、しかもそれが実態として経費かどうか、それが認定されたときに初めて経費になるということですので、まあ、それはダメだということだと思います。で、それも、ご質問はしましょうか。じゃあ、はい、それダメでいいですね。お答えください。国税庁次長、星谷和彦君。実態だからね、そういう資金収支報告書だけじゃダメなんですよ。実態だから。お答え申し上げます。政治資金の課税関係につきましては、個々の実態に応じまして法令等に基づいて規制に取り扱うことでしております。そうなんです。米山隆一君。はい、まあね、それは結構です。それは要するにみんな国民と同じ扱いをしていただかにはならないということだと思います。はい、